ダンナンです。さあ、今日のお話は、私のね、ジェームソンとのお金のセミナーの決定版、マネーマスターセミナーのお話です。これはね、昼間に開催しているセミナーで、1ヶ月間で決着がつくようになっています。で、4時間4回のセミナーなんですよ。これを30日間でやっていくっていうセミナーなんですね。で、ある程度集中してお金の記憶っていうのをきれいにしていきますので、そのためにこの1ヶ月間で決着をつけるっていうことをやってるんですね。11名限定なんですけども、その時の参加者に合うように、最適な内容にいつも毎回ね、内容をちょっとずつバージョンアップしてて、本当に皆さんに合うようにね、内容を変更しています。で、これ年に2回しか開催しないんですよ。年に2回しか。なぜ年に2回しか開催しないのか。これね、毎月のように開催したら、まあ変な話ですけども、お金って結構皆さん関心あるので、集客しやすいんですけども、なぜやらないのかっていうと、それだけやる方が、私たちの方が結構ね、エネルギーを使うんですよ。ものすごく、だから体力的にもきついものがあるので、年に2回しか開催できないというふうに思ってください。それくらい内容は私たちもすごく充実させているので、ぜひね、迷わずに参加していただければというふうに思っています。はい。で、参加者の感想としてね、どんなのがあるかっていうと、お金の不安、心配なくなった。これが一番多いです。一番多い。そしてあとですね、面白いことに、買い物依存症がなくなったって方が、2人いらっしゃるんですね。で、その方は、まあ、お一人は経営者で、まあ、女性の経営者で、もう一人はやっぱり女性の、外資系のね、会社の管理職なので、まあ、お二人とも結構高級取りなんですよ。ところが、お金は入ってくるんだけども、持ってられないんです。買い物依存症だから。だからみんな使っちゃうんですね。だから全然お金が残んない。で、そういう状態になったんだけども、これを受けたら不思議と買い物依存症が、まあ、マネーマスターセミナーを受けた後ですけども、なくなって、そして、まあ、要は、たった1ヶ月間で、このセミナーのモーター取っちゃったみたいになっちゃったってことなんですよ。要するに、買い物依存症がなくなったからですね。まあ、要するにストレスでやってたんですけどね。はい。そういう方がいたり、あるいはですね、逆に今度ね、お金が使えない人っているんですよ。お金を自分のために使えない人。人のためには使えるんだけど、自分のためにお金が使えない人っているんですよ。ものすごい罪悪感を持っていて、お金を使うことに関するですね。で、それもこのマネーマスターセミナーを受けたら、その罪悪感が消えて、一軒家を買ったって人いるんですよ。自分のためにお金を使うとしたら、家を買うっていう、不動産を買うっていうのが一番、これ、上位ですよね。それができちゃったっていう人がいらっしゃいます。はい。ということで、このマネーマスターセミナーっていうのは、本当に自分とお金との関係が変わっていくんですけども、内容はじゃあ何をやるのかっていうと、今言ったように、自分とお金との関係を見ていくってことをずっとやっていきます。それをいろんなことをやっていくんですけども、まあ、前半の2回は、お金の、ネガティブな記憶を消去するっていうところをずっとやっていきます。はい。そして後半の2回になってくると、今度はだんだん、今度は良い方の記憶をね、逆に言うと、ある意味で言うと、いい洗脳をしていくってことなんですよ。あるいは自分で思い出すってことなんですよ。それをやっていくのが後半の2回なんですよ。ということで、まあ、4時間4回というね、時間を使って1ヶ月間で決着をつけていくのがマネーマスターセミナーというセミナーなんですね。でね、皆さんね、よくね、お金のことで、何か、その、金運を上げたいために、まあ、よくやってますよね。はい、じゃあ、金運爆上げヒーリングとか、はい、ゴールデンシャワーとかね、そういうのを受けたりとか、あるいは金運グッズってありますよね。なんかパワーストーンであったり、何か金運の財布、金運が上がる財布だとかね、なんかそういう色物をつけるとかね、そういうことをよくおやりになってる。あるいは、金運神社にツアーに行きますみたいな方もいると思うんですけども、もちろんその時はなんかそういう気分にはなるんだけども、実際にじゃあそれで現実が動いたかっていうと、今にね、私がこの金運、マネーマスターセミナーを受けたことによって現実が動いたって人の話をしましたけど、そういうことがあったかっていうと、はっきり言って1ミリも現実は動かないですよ。はい。
そういうね、いろんなことを皆さんやってもね、本当にそんなね、楽に簡単にお金をこう得るっていうのは難しいんですよ。うん。で、いかに皆さんとお金との記憶を、良くするか、皆さんの想念を良くするか、そこにかかってるんですね。で、お金というのは皆さんの想念、記憶の通りに皆さんの目の前に現れてくるんですね。だから、その根本の大元の源の泉の源泉みたいなところね、川の一番そこの、川が始まる源泉のところ、そこを変えていく必要があるんですよ。源泉が濁っていたらやっぱり川の水って濁っちゃいますよね。源泉がやっぱり綺麗だったら、ずっと川の水ってのは清流になりますよね。そこなんですよ。それをやっていく。ポイントは、お金に対する皆さんの記憶、想念がどうなのかっていうことなんですよね。はい。ということで、年に2回しか開催しないマネーマスターセミナー。この慈愛塾のお金の決定版のセミナー。本当に真摯な、真剣な気持ちでお金に向き合う勇気のある方のみ参加してくださいね。なんか知らないけど、良さそうだから行きたいんじゃなくて、ぜひね、真剣にお金と向き合いたいという人、ぜひいらっしゃってください。はい、それではね、また次回のね、YouTube でお会いいたしましょう。ありがとうございました。さよなら。